第43回トヨペット SL カートミーティング全国大会予選が続いております。最後のクラスは SS クラスです。メインでありますこの SS クラスはフルグリッドの倍にあたります68台のエントリーをいただきました。したがってこの予選ヒートで上位それぞれ17台ずつ決勝に進出が決まった後は18番手以降はまたフルグリッドのディビジョン2が形成されるということになります。さあ SSA グループスターティンググリッドはナンバー18の改定でナンバー37が出ておりますのでご確認ください。それではスターティンググリッドです。ポールポジションはカーナンバー63番スーパーレーシングジャンキー小林陸人、2番手14番沖津松田パワードバイルーチェ松下雅樹、新旧対決みたいになってまいりました。松下久しぶりの全国大会ということになります。3番手には31番ティームシュー堂園衆、4番手15番ネクストワンレーシング渡辺正人、5番手52番ガレージシー山越ヒュー、6番手9番ティームナゴ中村海斗、以上がトップ6です。以下7番手20番鈴木海里、8番手67番浅見健信、9番手45番加藤達彦、10番手23番中村俊介、11番手18番村松真一、12番手35番加納義政、13番手40番、大谷博樹、最終コーナーへと入っていきますが、スタートは大谷の大谷匠ですね、ごめんなさい、13番手40番大谷匠、14番手6番上田裕樹、15番手24番大島亮介、16番手4番佐藤治、17番手11番隅日向、18番手54番横尾博、19番手41番松原仁、20番手38番松本亮生、21番手37番内海春人、22番手12番伊藤真央、23番手65番八木沼浩太、24番手19番井上春人、25番手56番尾上廉、26番手68番山崎隆生、27番手55番田中宏人、28番手66番津田敦樹、29番手60番土橋浩太、30番手48番木尾亮太、31番手49番豊田翔吾、32番手13番広瀬廉、33番手2番成宮修馬、34番手50番奥村慎一郎、以上の34台です。最終コーナーから立ち上がってまいりました。スタートは、またこれもスタート切られません。先ほどもご紹介しましたが、ローリングスタートにおいては隊列が整い、最終コーナーから立ち上がってイエローラインから加速をしていい、このスピード等が適正であると判断された場合、またトップとセカンドの位置が適正であると判断されたときにブラックアウトでスタートとなります。34台のローリングというとなかなか揃いづらいのは確かなんですけれども、今度はきっちりと整えていくことができるでしょうか。最終コーナーから立ち上がってきました。予選ヒート周回数8周、今スタート。1コーナー一気にだだれ込んでいく、小林も松下もいい感じで加速をしていきましたが、さあ1コーナーから2コーナーは大きな混乱はないか。立ち上がってまいりまして、3コーナーに向かっていくのは、トップ3です。トップ3が頭一つ抜け出しましたが、4番手以降もまたこれ4コーナーで追いついた、わー砂煙も上がっておりますが、あ、木旗が振られた、止まってしまったカートがある模様です。明らか1台遅れているのと、あとまだ振り続けられておりますので止まってしまったカートがある模様です。3コーナーゼッケンはまだ確認できておりません。そして上位集団も2番手3番手横並びから今クランクに向けてほぐれてまいります。
トップのドライバーはこれで少し楽になりましたが、さあっとクランクのところ3台がコースアウト、2台はコースに戻りましたが1台は今全開中。トップは悠々と松下雅樹、2番手に山越、3番手鈴木、4番手に加藤、5番手に村松、6番手には浅見健信、7番手伊藤と、なんだか大波乱の予感。小林陸斗はどこ行った？カーナンバー63番ポールスタートの小林陸斗がこの1周帰ってきていません。もしくは18番手以降ディビジョン2エリアにいるような状況です。4コーナーでの止まってしまったカートのゼッケンは11、23、24が絡んだということですから、小林陸斗は関係ないですよね。その後で小林陸斗が何かあったということのようですが、トップは単独で松下雅樹です。2番手には5番手スタートの山越、その後ろには鈴木海里がつけています。さらに村松慎一もワンポジションを上げてきまして、その後ろが加藤達彦、さらには浅見健信、伊藤真央、横尾、松本、渡辺、加納と続いていますし、今1コーナーに入っていく集団もちょっと横にマシンが流れたら接触しそうなぐらいの接近戦となっています。オープニング2周終了、松下雅樹はダントツ状態になっておりますが、本当にこのままいっちゃうのか。2番手に対しまして1秒3のマージンを築いています。松下といえば20年ぶりの全国大会で、前回出てきた時松下が誰とバトルをしたか皆さんご存知ですか？小林カムイと高井義武ですよ。あの小林カムイと高井義武とバトって松下雅樹は3位になったという、それ以来ですから、すごい歴史を感じますよね。ホームストレート、松下余裕な感じになってまいりました。3周終了、4周目です。2番手には村松慎一が上がってきまして、3番手に山越と、この2番手争いも4台接近戦となっていまして、まだまだこれからという感じです。でこの2番手争いが競ってくれれば6番手以降も追いついてきますから、これ今かなり気合が入っているんじゃないかと思います。現在の6番手は伊藤真央、そして浅見健信、その後ろ松本と横尾がついています。さらに離れまして第2集団のトップは10番手以降ということになります。渡辺、加納、小上、小上蓮追い上げてきましたね。12番手まで追い上げてきました。小上蓮のスターティンググリッドは25番手ということになります。そしてカーナンバー24番の大島良介がリタイアという情報が入ってきました。鈴鹿のトップドライバーの1人、大島良介が止まってしまったという情報が入ってきております。有力ドライバーが次々ドロップをしていく。でこれに関してはもうディビ2に行くしかないというのがこの厳しいところ。スーパー SS に続いてこの SS も波乱含みの展開となっています。さあ上位陣だってうかうかはしていられません。2番手争いも先ほどからかなり激しくなりまして、村松と山越のデッドヒートが続いています。現在山越がまた前に出てきていて、その後ろに村松、さらに鈴木海里がまた上げて加藤達彦、その後ろに浅見健信と続いておりまして、ここが6番手です。そして7番手伊藤真央に代わって横尾が上がってきましたね。そして渡辺、伊藤真央は9番手にドロップ、10番手に松本涼と続いています。ボーダーラインは17番手18番手あたりなんですが、さあここも微妙ですよ。15番手にカーナンバー4番の佐藤治がいて、16番手に68番柳井の山崎隆成がいて、17番手に6番の上田裕樹がいるという形になっておりまして、上田裕樹の後ろは八木沼孝太、井上春人となっており、この辺りがどう入れ替わってくるかという感じです。この集団がどこで切れるのかですよね。第2集団なんですけれども、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、うわー、バトルの真っ最中、今最終コーナーから立ち上がってくるこの第2集団の中にボーダーラインが引かれています。
山崎隆生ワンポジションのドロップで17番手ギリギリ崖っぷちになってまいりました。広島から参戦の山崎です。さあ周回数は6周終了、残り周回2周となりました。トップ松下雅樹はもう一人で走っててくださいというぐらいのマージン。この KT でここまで速いのはさすがというべきですよね。で2番手争いはまたまた入れ替わってきまして、村松真一が2番手に上がりました。もうこのあたりは全日本の FP3 でも大きな自信になっていることと思います。鈴鹿組、その後ろから鈴木海里、さらにラインを変えようとしたのは加藤達彦ですがパッシングには至らず、山越と浅見がついていきます。渡辺雅人は単独で7番手、8番手争いが今1コーナーに入っていく。4台、横尾、伊藤、そして追い上げてきた小上とダブルエントリー可能という4台となっていますが、ここ絶対激しくなりますよ。3コーナーどうだ、加納義正インナー入ってくる、ワンポジションのアップ。さあここはもうファイナルラップの攻防戦、当たるわけにはいかない。2番手争いまだ村松と鈴木海里が横並びになったところからのヘアピン、村松が出てくるが、その後ろ加藤も飛び込んできた。鈴木海里と横並び、山越飛雄がインナーを入ってくる。クランクではどう出てきたの、これは山越飛雄ですが、最終コーナーさらに入り乱れる。トップ松下、2番手村松、3番手は山越、4番手に浅見健信、5番手は加藤に見えましたが鈴木海里も横並び、7番手に渡辺、そして8番手にはなんと25番手スタートから小上蓮が上がってきました。ここを地元とする小上蓮、昨日のタイトラー25番手は屈辱だったみたいですが、小上蓮8番手まで上がってきました。9番手伊藤、10番手横尾、11番手松本、12番手上田、13番手松原、14番手大谷、15番手佐藤、16番手山崎で、最後17番手に滑り込んだのは井上温人ということになりました。